はい、皆さん、こんばんは、カブくんでございます。今電車の中にいます。で、今電車の中に人がいないのでお話ししていきたいと思います。明日から月曜日、株式投資また始まっていきますけど、ちょっと僕の中で言うと、アフガニスタンの状況とかね、それから今月末でなんだ滞在リミットっていうのがね、過ぎてしまうということで、8月の本当に末、そして9月にかけて、相場かなり動きやすいんじゃないかと思います。それも結構ネガティブな方向に動きやすいのではないかなと思いますし、またあと新型コロナの状況ですね、これがちょっとね、混沌としてるなと思うので、ちょっと、相場警戒を強めていくような、そういった流れになりやすいかなと思いますね。はい、なので、そこら辺を見極めていく、そういったね週になると僕は思いますので、短期トレードをやってる人はそんなにあれなんですが、中長期で買ってる人とかはちょっと緊張感のある、そういった週になると思いますので、僕はそう思いますので、ちょっとそういったところを確認しながら、いろいろ銘柄とかをね見ていきたいと思います。はい、最後の方ね、気になっている銘柄とかも紹介したいと思いますが、必ずね自己責任でお願いしますね。はい、そこはお願いいたします。はい、ではね、早速なんですが、ニューヨークダウなんですよ、これ。はい、ニューヨークダウ30種なんですよね。これを紹介していきます。なぜかというと、アフガニスタンがね、アメリカに対してテロを起こすんじゃないかとかね、そういうことにもなってますよね。で、そうすると、かなりリスクがある。アメリカがですね、アフガニスタンに以前支援をしていて、そのお金を持ってアフガニスタンの首相が他の国に逃げてしまったと。お金を持ってね、そういったところで、アメリカも、他のアフガニスタンの、市民とかもやっぱり首相に対して怒っていると、大統領に対して怒っていたりね、そういったいろんな事情があったりですね。で、アメリカもやっぱりその支援をしていたということで、アメリカに対しても反感があったりとか、結構ちょっとアメリカの株ですね、これが僕かなり、キーポイントになってくると思うんですよね。なので、そこのアメリカのニューヨークダウですね、とは中国株もあれなんですが、ニューヨークダウの動きですね、これを僕はかなり、注視していきたいなと思っています。はい、で、これ、ニューヨークダウの月足ですよ。月足なんですけど、本当に随分上げてきたわけですよ。ドンとね。これでズズズンとね、すごい急騰で上がってきてます。で、多分これは新型コロナによる下落だと思うんですが、そんなに下落してるってわけではないですよね。で、今35,455ドルですね、になってて。で、これから4万ドルを目指していくんじゃないかっていうところあるんですが、ちょっとね、僕はですね、下がりやすいんじゃないかなって思うんですよね。8月の足はどうなるかあれなんですが、9月はね、下落、3万ドルまでね、まずは下落しやすいんじゃないかなって予想してます。で、もし3万ドルまで本当に一直線に下落しちゃうと、このような感じでもう一段下落しちゃう。25,000ドルとかね、下落していくみたいな流れも考えられるんで、多分今回、もし大きな下落が起きてしまうと、結構大きな下落になると思います。ここが起点だとしたら、大売り型に相場が進んでますので、結構ボラティリティ大きいんですよね、突き出しで見て。で、そうするとここまでね、2万ドルまで落っこったとしても全く違和感がないような足型になってますから、僕の中では結構注意が必要かなと思ってます。はい、どういう見方をするかっていう、投資家によって違うとは思うんですけど、僕はね、一旦むしろ調整という意味でも下がってくれた方が買いやすくなる株が多いかなって思うんですよね。業績とか見てみると、魅力的な銘柄とかね、これから上がってくるんじゃないかって株は多いんですけど、ただやっぱりニューヨークダウはちょっとね、どうなんだろうなっていう、下がりやすいんじゃないかなっていう印象を僕持っています。はい。でですね、ちょっとお待ちくださいね。はい、では続きお話ししていくんですが、ニューヨークダウのやっぱり動きというのは日本株にかなり直結していくと、それからアフガニスタンの状況とかもありますので、そういったリスク資産、資金の流れですね、それをどこに投資家たちはですね、お金を流していくのか、大口機関ですね、それがとても大事だと思うんですよ。だから、ニューヨークダウの流れっていうのはもうかなりね、見ていく必要っていうのはあるのか、いつも見ていく必要があるんですが、特にこの8月の末から9月の上旬にかけて、どこに資金が流れていくのかっていうのを、確認するためにはニューヨークダウは必ず見ておく必要があるかなと思います。
まあね、こういうふうに思っている投資家が多いということは、逆の動きをね、するっていうこともまたあるので、それがまた投資を難しくするっていうこともあるので、まあ、やっぱりこう、千里眼っていうのをね、持って、投資に励むっていうことかなと思いますね。はい。はい。では、次のお話です。はい。で、ニューヨークダウがね、まあ、下落しやすいんじゃないかなということで、この NNNY ニューヨークダウ、NN ニューヨークダウ、ベア、ETN っていうのがこれあるんですよ。これ2925円で、これ月足なんですけど、どういうETN かというと、これは上がったら下がる、下がったら上がるというね、逆相関のある株、ETN になります。で、ニューヨークダウ、ベアですから、ニューヨークダウが上がったら下がる、下がったら上がるという、そういった感じなんです。で、これ月足見てると、こうやって下がってますよね。で、先ほどのニューヨークダウまた戻すと、こうニューヨークダウ上がってるんだけど、だけど、ニューヨークダウ、ベアの方はまあ下がってるという、そういった関係なわけですね。はい。で、今もお話しした通り、ニューヨークダウ自体がちょっとね、まあ、落ちやすいんじゃないかなっていうことで、まあ、このニューヨークダウ、ベアの ETN の方が、まあ上がりやすい時期に迎えたんじゃないかなと、ちょうど今頃はね、ポイントになってくるんじゃないかなと思います。はい。まあ、オプションとか、それからビックス、まあ、恐怖指数ですね。アメリカの恐怖指数とか確認をしてですね、もし恐怖指数が上がるようなことがあっても、ベアの方がまだ上がってないよっていうことだったら、ちょっとチャンスかもしれないんで、こういったところにね、目を肥やしていくっていうのがポイントですね。国際の ETF ビックス指数、これは明日あたり紹介していこうと思うんですが、まあ、僕は結構こういうのは好きだったりするんですけども、ただね、どうでしょうかね。まあ、上がっても4000、あんまり上がっていかないかなっていうね、イメージあるんですが、もし、まあ、まあ、そもそも喧嘩してるっていうのもあるので、まあ、そこが難しいんですけど、今ね、まあ、こういった混沌としてる相場の中でね、まあ、一つ、まあ、勝機を、まあ、短期的ですよ、短期ですよ、短期的にね、注目できるんじゃないかなとは思うので、ちょっとこれをね、虎視眈々と狙ってみたいと思います。はい。そして続きまして、この3つの銘柄をお話ししていきます。これ、どういう銘柄かというと、カイカとかクシムっていうのは暗号資産関連銘柄、リミックスポイントもなんですけど、暗号資産なんですよ。で、まあ、仮想通貨とかね、まあ、そういう、まあ、要はそう通貨ですね。はい、それを僕今注目してるんですよ。で、なぜかというと、まあ、先ほどアフガニスタンとか新型コロナについてお話をしたんですけど、まあ、こういう時って、なんか問題があった時って、結構リスク資産に、まあ、株投資とかってリスク資産なんですけど、まあ、こういう、なんていうか、リスク資産っていうか、なんていうかな、リスク資産を、まあ、株を抜けてですね、まあ、要はそういう、その、まあ、金とか、まあ、そういう通貨、他のところに流すっていう現象っていうのは過去にも起きてたりするんですよ。なので、そう考えると、まあ、こういう、まあ、そういったビットコインとか仮想通貨を扱っている銘柄ですね、改革、シム、リミックスポイント、GMO 関連とか、まあ、あとはトルコリラインとかね、まあ、そういったところが今、ちょっとずつ上がってきてるっていう感じがあるので、もしかすると、まあ、そういった投資家たちがですね、まあ、そういう関係の、ところにお金を流すっていうような現象が起きるかもしれません。現に仮想通貨最近ちょっと上がってきてるなっていう印象があるので、僕はまあ仮想通貨見てないんですけども、でもね、もしかすると何かを察して投資家の資金が流れてるのかなっていう印象もあるので、まあ、ここに目を離さないでおきたい部分ではありますね。で、現にですね、開花なんですけど、これ日足なんですけど、まあ、ずっと下落、じりじり下落をしていたんですが、おととい、あ、すみません、2営業日前ですね、に、ある程度出来高を止まって上昇しました。で、その後ね、出来高を、ね、さらに上げて下落したんで、まあ、そうなってくると、ちょっとしこりが溜まってる状態ですから、難しいってなるんですけど、まあ、でもね、まあ、出来高がまで人気が出てますし、もしかすると、これ、急騰トレンドになって上昇していくっていう可能性もね、ゼロではないかなと思いますので、まあ、そう考えると、まあ、人気も出てきてますし、月足でもまだ安いと思うので、まあ、そういった意味ではね、こういう、まあ、リミックスポイントはちょっと曲がってきちゃってるんですけど、まあ、改革、シム、リミックス、この辺は、まあ、短期的にちょっと面白いんじゃないかなと僕は思ったりはしています。はい。まあ、あとはなんか電通関連とか、あとはいろいろこう、まあ、水素関連も一部上がってたりとかね、してるんで、まあ、いろいろこう、まあ、その全体的な相場は下がるかもしれませんが、まあ、一部のこうね、指定株とかイナゴ株銘柄、そういったものにはね、資金がこう回ったりして、マネーゲーム化するっていうこともあったりするんで、まあ、そこら辺はね、まあ、マネーゲームが好きだよっていう人はちょっと見てみるのも面白いかなと思ったりはしてますね。はい。そんな感じです。
はい。そして続きまして、これトルコリラ円ですね。トルコリラ円。ずっとこれ下がってて、下落してたんですけど、いよいよこう、だんだんね、上昇してきて、下値を切り上げながら上昇してきて、いよいよ、1リラ13円を超えてきてですね、ある程度こう、爆上げポイントに来たかなっていう印象があるんですね。はい。で、こういったところもですね、先ほど言った通りで、やっぱこう、戦争とかね、そういった社会情勢から、地球全体がね、なんかおかしくなっている時にですね、こういったものが、不意にね、上がったりするっていうことは結構あるんですよね。はい、先ほどのね、エクシム開花とかね、その、なんだろう、そういうビットコインっていうか、その仮想通貨関連ですね、暗号資産関連、そういったものがね、不意に上がったりするんですよね。マネーロンダリングって言って、そういったお金持ちがですね、お金をそういったところにこう、入れてですね、隠すっていう言い方なんですけども、そういうことを結構することはあるんですね。で、結構そういったものがこう上昇しやすかったりする時があるので、なんだかんだで注目なんじゃないかなって思ったりはしてるんですよね。で、トルコリラ円も、そういった意味では、価値がある、こういった時には価値があるのかなと僕は思ってますが、アフガニスタンのその情勢が微妙ですし、そのトルコの、トルコじゃない、アフガニスタンの首相がですね、トルコにいるんじゃないかとか、そんなか、いろいろね、話があったりして、どこにお金が回っていくのかって難しいと思うんですが、大口とかね、そういう、その、なんだろう、お金の流れっていうのを確認する上ではね、トルコリラ円も一つの指標として見ていくっていうのは面白いと思います。今度やっぱ指標としてね、見ていくっていうのはとても楽しい。株式相場、全体的なその相場、お金の流れっていうのをね、見ていく中ではとても面白いのかなと思うので、注目してみていきたいと思いますね。はい。そんな感じですね。トルコリラ円は FX ですからね、実際にトレードすることはできませんけども、指標として見るっていうのはとても大事だと思います。あと金ですね、ゴールド先物についてもね、やっぱりこれが伸びてくると、そういった、そういう戦争とかそういった状況になってくると伸びやすかったりするっていうのがあるので、投資家たちがそういったところにこう資金を流していく、そういう流れをね、感じ取るっていうのはとてもね、大事なことなのかなと思ったりはしています。はい。続きまして、石川製作所紹介していきたいと思います。これはですね、簡単に言うと防衛関連ですね。防衛関連銘柄。はい。で、もう今話は本当に話は早くて、こういった、アフガニスタンでこういった状況になっていますから、そうなってくると、石川製作所とかね、東京ケーキとか、細谷工業かなとかね、そういったその、防衛関、日本アビオニクスとか、シリマツ製作所とか、そういったその、防衛関連銘柄が結構上昇したりするってことがあるんですよね。で、日本の場合は特に北朝鮮のミサイル発射とか、韓国の情勢とかね、そういったもので結構上昇して、株価反応したりするんですけど、このアフガニスタンのね、状況でどうなるかどうか分かんないんですが、これも一応確認していく必要っていうのがあるかと思います。今ね、先ほども言った通り、ニューヨークダウが暴落しそうだと、いろんなその日本株もスリーダスしたんじゃないかっていうところがあるので、そうなった時にですね、やっぱテーマ株っていうのが注目になってくると思うんで、どこに資金がね、集中するかを考えるのは、一つ面白いテーマなのかなとは思ったりはしますね。はい。ですが、もうすでにこう上がってきてしまってるんでね。はい。でも注目していきたいと思っています。はい。続きまして、エコモットですね。これはまた違った観点でお話ししていきます。これ現在616円で、時価総額は多分小さいと思うんですけど、僕これ将来的に注目してるんですよ。で、そういったお話を今からしていきたいと思います。これ右が冷やし、左が5分足なんですが、月足、週足で見ても、かなりこうね、安いところにあって、上場来安値なのかな、かなり安いと思うんですよね。で、このエコモットってどういう会社かというと、要はその IoT のインテグレーションっていうのを使ったりね、そういったそのレーザーとかね、そういうその、なんていうのかな、その、なんていうんだろう、その、放射をして、それでこう速度を測ったりかなとかね、なんか物をインターネットにこうつなぐ IoT のね、そういう技術ですね。そういったものを駆使していろんなビジネスにつなげていこうという、そういう会社だと思うんですよね。はい。で、この会社ですね、僕結構魅力的だなって、やってることが非常に魅力的で、僕はエコモットに関しては、今後特にこのコロナですね、コロナ補完フリーザー向け無停電源装置提供で、これも結構面白いのかなと思うんですけど、でもね、今後で面白いと思ってるのが、空港施設とか、それから電車とかね、それから、そういったその、バスとかね、そういったところにですね、こういったレーダーとかっていうのをやっぱりこう照射してですね、その人が新型コロナにかかってるのか、熱があるのかとか、体調が良くないのかっていうのをね、瞬時で測るような、そういったIoT 技術っていうのが開発されやすいんじゃないかなと思って、そういったものが需要が高まると僕は思ってるんで、そういった意味でこうエコモットはですね、僕ちょっと
そういった意味で注目してます。とてもね、そういったものなんか今に通ずるような、なんかそういったものを開発しやすいと、将来性があることをやってるんじゃないかなと思ったりしてるんで、そういった意味でエコモッドを注目してますよっていうことなんですよね。でですね、もう一個気になっているところがあって、それは入澤社長ですね、エコモッドの入澤代表取締役や、取締役の松永さんですねが、それぞれ自社株を買ってるんですよ。こうやって、自社株を買ってます。はい、自社株を買ってます。それも気になるんですよね。で、あと投資ファンドがですね、まあ、株価を減らしてきてるんですよね。こういった、モルガンとかこういった株価減らして、投資ファンドがですね、まあ、株を、持ち株を減らすっていうのはとてもそのいいことだと僕は思ってるので、僕は逆に好きですね、こう減らされてるのね。で、あとはもう一つ気になるのはですね、何だったっけな、ちょっと待ちくださいね。まあ、こういうね、代表の社長とかがね、自社株を買ってるっていうのはね、やっぱりまあ、注目なのかなと思ったりはしますので、KDDI を買ってるっていうのもね、僕は、でも KDDI はね、協力してやってるんですけど、なかなか KDDI でね、定期協力してもらった後にも、なかなか業績が伸びてないなっていうね、イメージを持つ人もいるかなってね、思って、決算報告書とか見てみると、あれってね、思っちゃう人も、やっぱりそこがね、やっぱり、株価が上がっていかないのかなっていう印象はあるんですけど、でも僕、将来的にはね、エコモッド十分将来性のあるようなことをやるんじゃないかなと思ってるんで、これはね、もう中期、長期的にね、注目していきたいと思ってます。はい。というわけでね、必ず投資自己責任でお願いします、ね。必ず僕言ったことを真に受けないで、しっかり自分で確認してね、やってほしいですね。はい。というわけで、皆様ありがとうございました。また明日から投資、相場ですね、株式投資頑張っていきましょう。かなりね、荒れるんじゃないかなと僕は一応思ってます。はい。それをどう判断するのか、それを先入観を養いつつね、皆さん頑張っていきましょう。はい。では、本日はこれで終わりにしていきたいと思います。最後までご清聴していただきまして、ありがとうございます。バイバイ。